切り身をこれ地側で合わせて、時間なんですね。今度は5分を塗って10回塗って、それから絵付けしてしまう。
やっと炊いたじゃない。で、まあ白のそのゴール状。景色。おお、山が。山がすごい綺麗。天守台登るぞ。最後や。おお、いいじゃないですか。
じゃあ裏で。そうですね。表はこうなんですけど、ここもあるから。そうですね。バイクそこで大丈夫なんで、すみません。ここでもらっちゃって大丈夫です。あ、いや、すみません。あ、いっぱい積んだ。はい。博物さんで購入していただくようになるんですけど、あ、そうなんですね。このこの見ていただく分には全然。すみません、突然。ありがとうございます。この道をまっすぐですか。ここ行くとすぐT字路になるんですけど、紀の里道の駅は左に、しばらく行くとすぐ右側にあります。ありがとうございます。